にちは。いつもご視聴いただきどうもありがとうございます。フレブルモアナチャンネルです。前回、保護犬の里親になるという選択について、動画をアップさせていただきました。前回はですね、なぜ保護犬の里親になろうと決めたのかというのをお話しさせていただきました。引き続き今日は第2弾ということで、じゃあ保護犬の里親になろうと決めた後、どうやってどのようにしてモアナと出会ったのかというところをお話ししていきたいと思います。事情によりペットを飼育できなくなった人や、ペットの保護をしている人と、で里親になりたい人が交流できるウェブのプラットフォームで、ペットのお家というところでモアナとの出会いがありました。各地方でも定期的に浄土会というのがね、開催されていると思うんですけれども、私たちも浄土会行ってみたいなと思ってはいたんですけれども、ちょうどそのタイミングがなかなかなくてですね。保護犬の里親になりたいと考えている方たちは、例えば、お住まいの近くでですね、浄土会なんかの会場を探していただくこともできると思いますし、また我が家のようにネットの方でも、ペットのお家に限らずいくつかね、ネットでその里親を募集している、サイトがありますので、浄土会に直接出向かれてもいいと思いますし、なかなかこうタイミングが合わなかったり、ちょっとねお時間作れなかったりするのであれば、ウェブサイトの方で里親募集というのをね、探していただければいいかなと思います。ウェブサイトを見ると、まずですね、トップページにもうずらっとたくさんのワンちゃんのねお写真が出てくるかと思います。希望などにより、検索をかけると、かなり、絞られた状態で、ワンちゃんの情報がまたずらずらっとお写真がね出てきます。でその中で、例えばちょっと気になるワンちゃん、ちょっと見てみたいなと思ったら、クリックすると、そのワンちゃんの情報が、よりちょっと詳しい情報がね、またトップに出てきます。年齢が不明な場合が多いです。もちろん年齢はっきり分かっているワンちゃんもたくさんいるんですけれども、うちのモアナは年齢は不明だったんですけれども、推定5歳ということでした。歯の状態をね、見て大体年齢が分かるそうなんですけれども、5歳前後で間違いないだろうということだったので、そして性別オスメスですね。あとサイズ、大体体重が書かれています。そしてワクチンの有無で、去勢の有無で、募集の経緯というのが書かれています。どこからどのようにして保護された動物なのかということがね書かれています。で性格特徴も書かれています。モアナの場合はね、性格がね、おとなしいと書いてましたね。健康状態というのも書かれています。避妊手術をした際に子宮の状態が非常に、悪くて、モアナは繁殖犬としてブリーダーのもとにいた犬なんですね。妊娠と出産を繰り返していたようなんですけれども、その妊娠出産の適齢期を過ぎたところで、飼育放棄をされたというふうに聞いています。そしてレスキューされた、保護された、犬でした。子宮の状態が非常に悪く、癒着しているので、ちょっと思いのほか手術に時間がかかったということでした。という感じで、モアナとはどこでどのように出会ったのかということで、第2弾お話しさせていただきました。いろんな出会いの方法があると思います。ペットのお家なんかは案外、皆さん知ってらっしゃるんじゃないかなと思います。それでは皆さん、今日も最後までご視聴いただきどうもありがとうございました。第3弾の動画では、なぜ私たちはフレンチブルドッグを選んだのかというところをお話しさせていただきたいと思います。それでは皆さん、また次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。さようなら。